まれた時が始まりのゲーム、シナリオ別で構わないべ。3人同時くらいなら負けない。始まりの金、序盤戦つまずいたんじゃねえ。ゲージを貯めて待ってんだぜ。近づいて捕まえて振り回す。全員逃げ続けてきた奥の手、踊り明かそうが朝まで。